よいしょ。てってんてん。てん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 。すげえ気になるから。よいしょー。あ、ブラックオプス特有のやつ来た。行くぜ。あ、翔くんチーズいらっしゃい。じゃ、翔くん、俺ブラックオプスちょっと行かせていただきやすせ。何これ。とんでもない映像が流れてる。気づいたら。押すの？あ、拒否とかある。ブラックオプス4へようこそ。うん。スペシャリストって何？各スペシャリストのストーリーを確認。ん？暴力表現。うん。レビュー。矢印を画面に合わせる。押してからか。え今ので合わせたの？わずかに見える程度の明るさって言ったらこれじゃね？ 0% じゃね？ね、これでもさ、なんかその画面的にさ、明るい方が見やすいんだよね。見てる人は。70ぐらいでいいか。80ぐらいがいいか。だいたいそのままで大丈夫だと思います。そうね。シアターって何？ローカルって何？マルチプレイヤー。デイリー、ディア、スキップ。こんばんは。ユーザーこんばんはやしゃい。ワールドリーグ。41% インストール済み。41%? もうすぐ寝るのでよろしくお願いします。やだー。何？わらわら。フレンド。ゆうさん寝ちゃうの、わら。ユーさん寝ないよ。ユーさんは眠らない。ティンポ、わら。なんかやしゃい。ユーさんは眠らない。眠らない今ドラクエ女。で触れ手伝ってるのでそれ終わったら寝るよ。眠らない女。タイガーくんダウンロード終わってないね。終わってないのこれ。何これ終わってからじゃないとできないの？何？どうしたらできるの？何が俺今できるの？これ何？これできないの？嘘でしょ。何これできそう。あ、できそう。何これ。タイガーくん久しぶり。ヒロさん久しぶりいらっしゃい。マップを見てどのエリアに降りるか決めよう。ヘリコプターから降りた瞬間から、ウィングスーツが展開でき、目的地に着陸するまで、一定時間内空中で移動が可能。武器、アーマー装備、その他様々なアイテムを見つけて、ロードアウトを強化し、生存のチャンスを高めよう。素早く装備を切り替えて1位の座を奪おう。セーフゾーン外に出ると大きなダメージを受けてしまうため、円の中から離れないように注意が必要だ。やっぱどのゲームもこういう系になるんだね。契約って何？これあれじゃん。フォートナイトとかエイペックスとかそんなんじゃん。何これ？どうしたらいいの？どれがいいの？ゆうさんはこの手のゲーム模様のかな？ FPS 系全部あれじゃない？ダメそうじゃない？運用かも。
ドラクエでも酔うのに。見てても酔うの？ああ。見ててもいいのかな。女の人だ。見てるのは楽しい。何こいつ。患者じゃん。完璧病人じゃん、こいつ。やばくね？レズノフ。なんかかっこいいな。キャラクターミッションをクリアして。ならいいね。メイソン。メイソンかっこよ！お前、ワンでそんな顔してたっけ？レンジャー。かっこよ。かっこよ。こういう衣装着てみたいよな。こういう隊員さんたちがさ、しか着れないようなさ、こういうの着てみたい。こういうのかっこよいから着てみたくない？一回。コスプレでいいからさ。ゾンビとかあるんだけど。おじいちゃんじゃん。なにこいつ。なにこれ。ブルーの。違う、同じ人だ。衣装が全然違うけど。竹雄？スカーレット。美人じゃん。これはダサい。すげえワイルドなったね。マルチプレイヤー。なんか何このキャラクター選べんの？どれがいいとか。どのキャラクターにするかとか選べんの？ショー？俺やん。ショーいた？あ、ショーくん！ショーくん！そうだよ、ショーくんじゃん。追い先短。ショーくんさよなら。ショーくんさよなら。カスタマイズって何？わらわら。こいつ刀か背負ってる。かっこいい。回転させらんないのこれ。あ、変わっちゃった。俺死にかけのキャラやねえか、わら。なにこいつ。ロボットじゃん。出てこない。なんだこいつ。こいつだけ出てこない。お。カスタマイズって何？スペシャリスト。ナンバー。翔くん、こんなになっちまって。ストレスか？ストレスなのか？けっぺ。お、選べるじゃん。韓国人これ。キムさんじゃないこれ。チョ・キムさん。どうも、チョ・キムです。今日は、あなたのキャラクターを、務めさせていただきます。よろしくお願いします。みたいな。うん。ありきたりな顔だ。うん。この二人どう違うの？この二人顔一緒じゃね？顔一緒だよな、これ。なんか若干違う。鼻の大きさかな。鼻の形か？俺、キムさん使おうかな。キムさん使おう。着陸地点は交戦地帯だ。なんか言ってる。武器庫って何？カスタマイズでできるの？なんか、どの武器がいいとかも全然わかんないからな。これできんのかな？もうできる？やってみようぜ、一回。よくわかんないけど。一回やってみよ
音量バランスどうなってんの？一応大きくするか。俺も初心者だから、わからん。そうなの？ちょっとパソコンの音量上げてみた。お、ロードが終わった。速攻でなんか、排出された。あ、なにどうすればいいの？これ高く落ちても大丈夫？一回降りてみようか。大丈夫。開始まで28。待って。なに裏。ネグってやつ。ちょっと待って、なにこれ。なんか落ちてる。なんかやってる。待って。何がなんだかわからない。何がなんだかわからない。なんも落ちてないけど。何もないけど。あった。どうやって取るの？どうやって取るの？踏めばいいの？ブラックアウト。ブラックアウトした。他のプレイヤーすべて倒せ。何？なんだったの今の。みんなどこ？待って、みんなどこにいるの？これクラウンかい？ちょっと待って。操作方法わからない。熱狂的スペシャリストファン。いや、そんなことないよ。初めてだよ、このゲーム。わらわら。やるの初めて。あんなとこに敵いる。待って、俺じゃあこのドア入るわ。ドア入って。どうやったのこれ。ライトジャケットを装備していく。そこに敵いたから。待って、あの人。まもなく崩壊が起きるだろう。崩壊が起きるの？指定されたセーフゾーンへの移動を推奨する。でもなんかいたな。敵がいたけど武器がない。いるけど武器がない。未だに武器を一つも拾えないタイガーくん。やったぜ、拾えたぜ。わかんねえよ。なんか感覚違う。まだダウン終わってないとか。どういうこと？なんか唐突に始まっ、なんかよくわかんない。すごいなんか雑、作りが。慣れればなんとかなるかな。なんかなんかまた、サプライドロップが来るぞ。なんかまた始まった。ただいま、戻りました。復活した？蘇生された？ムササビバーイ。なるほど。これ。多分ですがチーデスみたいな感じなのでは？これチームデスマッチなの？何これ？なんか拾ってるよ俺。報告。サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かえ。何を拾ってるんだろうこれ。この武器何？操作方法はみたいな感じ？操作方法がわからんとです。しゃ。弾がね。クソ武器拾っちまったぜ。プレッサーとかあるぜ。何これ？使い方わからない。待たせたな。わかんない。わかんない。拡張ファストなんて操作方法わからない。
何これ同じ銃じゃない違うこれ、どうやって解除するのこれ。もういらんとですよ。スークさんいらっしゃい。何この武器。僕はこれもやってるからわかる。待たせたな笑あ、ルーシコタソいらっしゃい。ちょっと教えて。どうやってやんのこれ。全然わかんないんだよ。何これロック。弾が、弾が欲しい暗い。何も見えない。どうなってんの俺死にまくってんだけど大丈夫？さらなる崩壊が予想される。指定されたセーフゾーンに移動しろ。最初からバトロワモードは辛いですね。いや、これしかできなそうなんだもん。初見です。リンさんいらっしゃい。初見さんよかったよ。よかったらゆっくりしててね。どうも、チーズ。あいてて、やべ。全然やり方わかんないのになんか、いきなりやってます、これ。全然わからないです。そのモードからやらない方が。そうなの？だって、でもこれしかできないんだもん。なんかダウンロード初見です。終わってなかったらしくて。なんかダウンロードが終わってなかったらしくてさ。これしかできなさそうだった。俺、チーデスやりたい。単純にこのゲーム。なんか変なモードいらないわ。始めた。これ何？どういうシステムなのこれ。なんかいつ終わんのこれ。これいつ終わるの？サプライドロップ接近。使い方がわからないよ。報告。サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かあ、え。なんか死んでる。待って、また。なんか同じ場所にまた死んだ。なんだこりゃ。なんだこりゃ。草。じゃあ、反省を踏まえて、お家の中入りましょう。よっしゃー、いい武器ゲットじゃん。さっき人がいた場所か。通知する。さらなる崩壊が予想される。指定されたセーフゾーンに向かえ。どうすればいいのこれ。うわ、全然わかんねえ。なにこれ。なんかすごいちんぷんかんぷん。味方蘇生マーク出てるよ。だって蘇生いけないんだもん。すぐ死ぬよ。俺がこのクソ武器で倒してやるよ。あちゃ。あいて。戦略的撤退。ダウンさせてやったぜ。どうだみんな。脱落。脱落？待って、脱落したよ。サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かえ。どういうこと戦略的撤退したら、回線を抜きますってことなの？ごめん、なんか味方の人ごめんなさい。なんかやったらしい俺。ごめんなさい、なんかやったらしいです。なんかごめんなさい。なんか俺やったらしいです。待って。帰ってきて、大河君。待って、帰ってきて。ごめんなさい。味方の人ごめんなさい。なんか戦力的撤退って押してみたらなんか終わったんですけど。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。操作方法が分かってなくてごめんなさい。
押してもうた。回線抜くってことだったんだ。多分復活できない時間になったんじゃないですかね。いや、俺戦略的撤退ピッてやったもん。多分やっちゃいけないやつでしょ、あれ。カニ。見て、カニゲットした。ダメージ。331。何これ。ごめん。ごめん、なんかやっててすごいつまんないんだけど。でも、味方の人も復活してなかったからみんな生き返れないのかもよ。でも見て、俺、今日から始めたのにさ、63レベルの人がさ、0キルなのに、で、俺とほとんど俺よりダメージ低いのに対して、俺一回キルしてるからね。笑うわ。43% インストールってなんだよ、早くしろよ。早くしろや。なんも遊べねえややっぱコットはチーですよね。ん。何これ。ですじゃん。何ボタンこれ。ね、そのさ、チームデストライ、違う。そういうのってどうやってやるのこれ。リーグプレイってやつ。ソーシャルって何？ゾンビ？あ、ごめん。もうなんか。一番左のゲームです。でもこれキャプチャーザフラッグって書いてあるよ。違くね？ローカルって何？何なのこのゲームの話。オンラインでプレイ。ストア見てみるか。その中でゲームモード選択できます。あ、そうなんだ。インストール終わんないから何もできねえ。ふざけんな、このゲーム。ふざけんな。待って、マジでちょっと待って。意気揚々とさ、ウェーイっつってさ、なんかさ、配信したのにさ、これしかできないって何？これしかできないって何？ちょっと待って、嘘でしょ。ダウンロード終わってねえのかよ。情報。これ。インストール終わってないの？わー、4時間。はー、はー。寝るか。寝るか。なあ。わらわら。これってさ、寝ましょうか。
ソフトをさ、入れっぱなしじゃないといけないのか。ソフトからだ。何してんのわら。いや、なんか、クソ長かったっすか。マジか。続かなかった。こんだけクソ長いんだ。これってさ、ソフトからさ、データインストールしてんのかダウンロードしてんのかな。これネットからやってんだったら別に Days Gone やってもいいよね。俺 Days Gone やりたいんだけど。それだったら。そんだったら Days Gone やりたいんだけど、マジ ?4 時間って。で、もう一回じゃあさっきのやつやってみるか。一回抜いてみれば？で、それで止まったらだるくない？最初からですってなったらだるくない？もう布団は行っちゃおう。ダメ。キムさんやめるわ。わらわら。こいつでいいや。出撃準備よし。なんなんだよ、これ。このゲームのシステムがわからないんだけど。ティアを購入。布団入っても4時まで起きるときあるからね。まだわからんよ。ロボットダンスだ。ポップ&ロックなんだ、これ。え。じゃ、ちょっと。え。なるほど。ゾンビモード攻めてやりたかったな。警察車両を見つけ、犯人を見つけるか、マッスルカーを見つけ、値打ちのあるギアを探せ。チームメイトが生存している場合は、次の開示にリスポーンカカの最後まで生き残った一人が勝者。明日の配信はゾンビモード俺とで決定ですね。でもゾンビモードやるんだったらチーデスやりたい。これやってみようぜ、じゃあ。犯人を見つけるって何？マッスルカー見つけ、値打ちのあるギアを探せ。なんか一個一個やってみる？やってみようか。ジェスチャー。何これ？なんか変な街だな。なんかすごいね。なんか、なんだろう。グラフィック感がすごい。なんか、2、3個前の世代のグラフィックみたいな。低クオリティ。今の時代そんなに低クオリティなグラフィック作れるってレベルだって今。何これ？あ、何ここ。最近毎日4時まで起きちゃうから2時に寝たい。何4時まで起きてんの？なんか他にいるような音がする。トップ。何を撃ってんのみんな。何を拾ってんの俺は。今日なんて、4時まで起きたせいで朝自転車こぎながら寝かけて転びましたもん。危ない人や。これ何味方？俺は何すればいいんだ？味方撃たれてね。何こいつ。
あ、この野郎。何これ？何と言えばいいの？あ、なるほど。これ今、あれ、待ってる状態なんだ、これ。これ始まるまで待ってる状況なのね。ああ、なるほど。だってさ、3点式なのね。こんばんは。ゼウスさん、こんばんはいらっしゃい。ブラックアウト。今日は朝まで寝れなかったのでおやすみなさい。ユウさんがそう言って朝まで起きていた今日も。すごいぞ、ユウさん。敵対者を抹殺しろ。同機は位置についた。みんな、どこ行ったみんな。翔くんのせいじゃないんやで。ゆうさんお疲れ様です。あの人の後ついていけ。どこ行ったあの人。待って。待って、あの人どこ行った？どこ？どこ？見当たらない。あ、いた。ほらはいー。はい。また今度朝までですね。わら。わらわら。操作方法が全然わからないけど、エーペックスとか、フォートナイトみたいな感じでいいんかな。報告。間もなく崩壊が起きるだろう。指定されたセーフゾーンへの移動を推奨する。ほい。AUG。もうベッドの上なので寝落ちするかもですよ。通信。サプライドロップが来るぞ。応募やってたんですね。じゃあ、お先にお休み言っときますね。はい、おやすみなさい。ゆうさんまたね。なんかサーね、クルの崩壊が始まる。これねセーフゾーンに向かえ、今日買ってきたの。ゼウさんこれ今日買ってきた。俺全然よくわかってない。タイガーくんの声聞きながらおやすみなさい。おやすみなさい。そしてユウさんは次の瞬間、おはようというのであった。おはようユウさん。なんか落ちてる。これ何これ今の。カラフルなやつが。これ何？わらわら。水風船。待って、味方どこいんの？俺水風船めっちゃ拾ってんだけど。なんてゲームなん？ブラックオプス。自分もぼちぼちやってますよ。ちょっとゼウスさん教えて。なんか全然意味わかんない。このモードは一体何なん？全然よくわかってないんだけど、これ何なんこれ。わ、落ちる落ちる。なんだよこれ。よし。俺への挑戦状だな。いいだろう。ふわー！通知する。さらなる崩壊が予想される。指定されたセーフゾーンに向かえ。なるほど。あ、ほふ前進できるわ。伏せできるね。翔くんもおやすみなさい。家どこいるかわかんない。通信。サプライドロップが来るぞ。完全エーペックスとかじゃん。パクればいいってもんじゃないですよ。おやすみ。サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かえ。おやすみなさい。味方の人たちが、私どれですか？渡す紫だから、この方向に進めば味方に会える？違うな。こっちの方角、まっすぐ。向こうじゃねえかよ。渡ってきていないじゃん。
とりあえず味方と合流しないと。もう右も左もわからないから怖いから俺も。味方と一緒に行動しよう。もう一人怖い。登れないんですけど。向こうなんだけど。全然違う方来ちゃった。俺今どっちを向いてんのこれ。さらなる崩壊が予二想される。人死んでんだけど。指定されたセーフゾーンに移動しろ。マジ？これ誰かしらが生きてればリスポーンするんだっけこのシステムって。味方どこにいるのもう一人。タイガー君今日も遅くまでやるの？今日もすぐやりますよ。このモードはしないかな？サプライドロップが来るぞ。しないの？サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かえ。普通のスクワットだと思うよ。マジ？味方と合流できないんだよ。あ、復活した。ほい。仕事はしたから。向こう側の方が安全そうだな。しかも向こう行かないと。セーブラインに入ろう。左のさ、4の4とか書いてあるのって何なの？帰ってそこで殺されてんじゃん。なんだろうこれ。応急や、なんだら。ペイント。おお、なんか来た。出れない。It's okay, it's okay, it's okay, it's okay。エリーが飛んでるウェイ。死んだんだが。指定されたセーフゾーンに移動しろ。こっちの方はあんまやらないので。ああ、マジっすか。届かないな。すぐ死ぬじゃん、このゲーム。なるほど。なるほどね。すぐに逃げないけどダメってことね。なんか、エーペックスとか、フォートナイトとかだと結構、耐久できるけど、全然耐えれるけど、こっちだとすぐ死ぬんだね。びっくりするぐらい死んだ、早く。もうちょっとだーとか走ってたら死んだもん。セーフゾーンに向かえ。すぐ死ぬの嫌やな。ウィングスーツ。みんなどこにいるの？どこ？クマ出てくる？クマは出てこない。味方の近くに行きたい。怖いもん。ああ！
なんか銃持ってる。あれ？なんか銃。今度タイミング合えば一緒やりましょう。ぜひぜひ。着いた。なんだよここ。枠が出てきてるの。むしろゼウスさん介護してよ、俺のこと。もうわかんないよ、このゲーム。全然わからない。今何の状況なのこれ。何してんの俺、これ。何これなんて書いてある？最団体は不可。これ死んだら終わりってこと？熊はダイスゴネでタイガーくんが殺したやつや。ぶっ殺してやったぜ、あいつ。俺に襲いかかるから。いけないんや。あの熊のゲームおもろかった。まだ終わってないですけど。通信。大規模な崩壊を観測した。大規模。セーフゾーンへの退避を命ずる。セーフゾーン内かな。屋根の上から一方的に撃ってたもんね。勝っちゃいいんだよ、勝っちゃう。プレイヤースキル4です。そうです。スモーク、フラグ。これどうやって使えばいいのゼウスさん。わかんないんだけど、このゲーム。全然ない。こいつは弾あんのかな？交換。同じ弾じゃないこいつやってんの。サークルの崩壊が始まる。何これ？セーフゾーンに向かえ。何？アーマープレート。マジで意味わかんねえ。どうすればいいの？やっぱもう今復活できないんだ。ここまで来ると。アーマープレート。はい。所持フルだ。ボクサーって何？パンツ？ボクサーパンツ俺も装備したの今。お、弾だぜ。弾。なんかこれ、トイレみたいなの多くないこの家。お。パコッと落とし、危ない。たまたまたま。俺ポケモンたま。ふぅしれっと逃げよゼウスさんもプレイヤースキル4。う。そうなるんだ。どうやって回復すんのこれ。何これ？めっちゃいいんだけど。もしもし。応急。こうか。もう一回できる。なるほど。なんだよ、これ。なんで俺こんな食らってんの？意味不明なんですけど。安全してみない。うわぁ、殺し合いや。殺し合いっすよ。出ようぜ。
なんか難しいよ、ゼウスさヘッド狙われましたね。ん。マジっすか。俺さ、前方で撃ち合ってたやつに殺されてないよね。なんだよ、これ。48% って。長いわ。ブラックマーケットって何？これさっき見たわ。もう一回じゃあこれやるか。つかこれしかできないんだけど。つまんないよ。これしかできないのつまんないよ。こんなんエーペックスとかさ、フォートナイトとかやってんの変わんねえじゃん。このコールオブデューティーでまでそんなんやりたくないよ。普通にチームデスマッチとかで遊びたいよ。なんで俺このゲームやってまでこんなんやんなきゃいけないの？カウントダウン終了後時に自身が再配置される。最後のセーフゾーン縮小時は再配置不可。いや、これやってみようか。なるほどな。それまでにいくらでも死んでいいよってことか。で、今のうちにこのモードでちょっとこのゲームに慣れとこうか。しょうがないよ。このモードで慣れるしかないよ。エイムとか、そういう感じで。あれ？他のモード解禁されてないですね。なんか、あれなんですよ、ゼウスさん聞いて。ダウンロード終わった、よーし、やるぞ、つって、再開して、意気込んで配信開始して、で、やってみたら、いざやりました。あれみたいな。なんかできないぞ、って。で、これなんか確認してみたんですよ。ね、5時間になってんですよ。これさっき4時間だったのに、4時間だったのに5時間になってますよって話ですよ、これ。ゼウスさん助けて。ゼウスさん助けてください。これ5時間待ちます。ブラックアウト。あよし、やるぞ。プレイヤー、ターン、ダイブ。どうやんのそれ。どうやんのそれ。俺もやりたい。ペペッペペッ。あそこ敵いるな。なんか小屋かなんかに見つけて。パリーン。武器がない。チュポッ。完全にダウンロード終わってない感じですね。そうなんすよ。助けて、ゼウスさん。取れない。取れた。何？よしよし。報告。まもなくなんか取った崩壊が起きるだろう。指定されたセーフゾーンへの移動を推奨する。トルネコのあれみたいな、これ。ガーゴイルの商店みたいな。ミディアムアーマー。なんか強そうなのゲットした。ミディアムっていう名前。なんかもうやばい。強そう。通信。サプライドロップが来るぞ。拡張マガジン。オッケー。拾う。バックパック。アーマープレート。何これ。なんか、操作方法が全くわからんちゃい。ライトアーマー。ミディアムアーマー。強そうじゃん、ミディアムの方が。確かにメンバーが生きてればいいんだよな。
メンバーが生きてれば、リスポンできるから。そこで戦ってんのか。狙えないな。報告。サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かえ。今味方だったらしないよね。大丈夫。どれ拾えばいいの？ああ、当たるってじゃなかった。あ、いてて。分かってたんだけどな。新シリーズ。課長さんやし。なんだよこれ、俺の持ってる武器さ、アサルトじゃないじゃん。両方、両方ショットガンじゃん。びっくりしたわ。みんなの元へ飛んでいけ。ラブズッキューン。なんかある。さらなる崩壊が予想さなんれる。だこの銃は。指定されたセーフゾーンに移動いてててて。さっさと絶対しよう。どのタイミングのセーフゾーンっていうかその、で、ダメになるんだ。少年組リダバンチャ。あれ俺、復活できない。あの辺行ったらすぐ殺されるから、手前ぐらいに降りて。レーザーサイト。取れない。いらないいらない。14アンチ。報告。サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かえ。やべえな。13発しかない。14か。サプライドロップ接近。やば。なんかいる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 。なんかゾンビ出てきたんだけど。逃げる逃げる。待って、ゾンビ出てきたんですけど。ちょっと、ゼウスさんゼウスさんゼウスさん、ゾンビ出てきた。ゼウスさん。いや、お前ら、ここで撃ち合ってる場合か。通知する。さらなる崩壊が予想される。お前ゾンビ倒した方がよくね。指定されたセーフゾーンに向かえ。さっさと撤退しよう。
ちゃくちゃな設定だな。なんかゾンビ出てきたぞ。怖いから無視しようぜ。全部拾おうぜ。こいつの武器全部拾っちゃう。リフレックス。よし。サプライドロップ接近。いらない。差し支えなければドラゴンクエストの方で ID 教えてもらえたら納金かも飛ばしますよ。わら。やったぜ。ゼウスさん、また俺ショットガンなんだけど、ゼウスさん。サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かえ。ゼウスさん、助けて。頼れるのはゼウスさんしかいない。何の武器？どのショットガンが強いとかもわからない。あら。弾が一発しかない。なんかいるな。落とした。弾がねえよ。バックパック。フレックス。完璧や。弾が完璧や。通信。おう、あれ大規模な崩壊を観測した。セーフゾーンへの退避を命ずる。何これ、バックパック。今日は昼寝もしてないので寝ます。よくわかんないことだ。使い方がわからない。タイガーくんおやすみ。はい、翔くんおやすみ。お疲れ。俺だけ何もしてない。上に行ったのか。サークルの崩壊が始まる。セーフゾーンに向かえ。いいの？なんか落ちてるよ。できればアートスは確保したいところですね。わら。何それ？どうやるの？エンジニア。弾が全然ねえんだよ。あ、いける。逃げる。合流した。うわっと、マジか。アサルトとスナイパーライフルですね。わら。すご。いやーごめん、味方の人。順位3位だって。敵との戦いに万全に備えることは何よりも平和になる。早いってば。別にいいよ、そんな見なくても。見なくていいって。いや、見なくていいって。そんな煽んないで俺のこと。ねえ。ねえ、なんでそんな俺のこと煽るの？ねえ。なんでこのキルカメラ見せる必要あったの？ねえ。ねえ。今のキルカメラ見せる必要あった？で、どの銃が、あれで、どの銃がショットガンかわからないんですけど、ゼウスさん。なんか、ショットガンのような形してる、違う。
アサルトライフルみたいな形してるから使ってみたらショットガンだったみたいなのあるんだけど、ドゥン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 みたいな、謎の撃ち方が開始しだしたんだけど、さっき。なんなんこれ。びっくりした俺今。48% から動かない。これプレイしてるからダメなんかな。なんかこのモードよくわかんねえな。ゾンビモードやりたい、これやるんだったら。でもゾンビモードができるってことは全部ダウンロード終わってるってことだから、ゾンビモードやるくらいだったら、チームデスマッチやりたい。このモードつまんない。このモード、つまんない。このモードつまんない。つまんないよ、ゼウスさん。何このモード。ウケんだけど、マジ。ちなみに、これがブルキング。ID なんでよろしくお願いします。じゃあ、これがね、ID となっておりますので、よろしくお願いします。画質悪いな、やっぱり。本当はさ、他のさ、配信者みたいにさ、すっげえさ、高画質で配信できるはずなんだけど、スペック足りてんだけどさ、回線が追いついてないから、クソ雑魚なんすよ、画質とか。見た目なんですけど銃の横に赤い弾ついてるのがほぼショットガンですね。赤い弾ついてる。あー、そこまで見れねえ。そんな詳しく見れねえ。ゼウスさん。すごいよ、ゼウスさん。そんな見分けをつくなんて、プロかよ。俺さ、思ったんだけどさ、このモードでさ、人と遊んだところで大してつまんなくない？てかさ、面白くなくない？俺超つまんないんだけど、このモード。こんな状態でさ、ゼウスさんと一緒に遊べてもって感じだよね。でもこのクソみたいなモードじゃないとさ、遊べないんでしょ？でも地味にインストールはされてるね。残り時間は変わらないけど。あ、そうだ、ゼウスさん一回聞いてみてもいい？これってさ、CD ロムからさ、データを吸い出してんの？
これネットに繋がって、ネットからデータを吸い出してんの？どっちこれ？正直、こんな一つのモードしか遊べないで配信ダラダラやるくらいだったら、Days Gone っていうゲームやりたいんですよ、これ。俺、これやりたいんですよ。このゲームやりたいんですよ。俺ネットからさ、引っ張ってきてるんだったらさ、デイズゴーンやりたいなって。ですね、わら。ということは、CD ルーム取り出したら終わり？このソフト取り出したらおしまい？ゼウスさんいなくなった？これどこからダウンロードしてるんだろう？でもバージョン 1.19 って書いてあるからネットから引っ張ってきてる気がするんだよな。そうじゃなかったと思います。あ、じゃあもうこれ CD 抜いていいんかな？なんかすごいキョイーンチュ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 みたいな音してるんだけど。ちょっと怖いよな。あとなんかゼウスさんのキャラのさ、アイコンがさ、なんかどう見てもなんか、バイオハザードのあいつじゃねみたいな。なんだっけウィスカーじゃなっけにしか見えなくなってきた。一回ぶち抜いてみようか。大丈夫だと思います。大丈夫？おー、さすがゼウスさんじゃね。マジやば。じゃあダウンロードしてもらいながら、俺デイズゴーやろうかな。いや皆さん今回ごめんなさい。この辺でちょっとこの辺でちょっと一回 COD BO4 はこの辺でちょっと一回終わりたいと思います。だってずっと同じモードでやっててさ、Apex と同じようなことをさ、ずっとさ、淡々とさ、ここからさ、1時間2時間やっててもさ、つまんないでしょ、見てる方も。Apex じゃん、みたいな。どっちかっていうと Apex じゃん、みたいな。COD じゃねえじゃん、みたいな。ところあるから、ちょっと。ね、ダウンロード全部完了してから、てか4時間に減ったけどもだ。ちゃんと、いろんなモードが遊べるようになってから、次回やりたいと思います。今回、先走った結果、できるんだと思ってたの、俺は。そう。言い訳させて。できると思ったの、なんか、起動できたから。起動できたってことは、なんかもうある程度、なんか、機能が解放されて、重いデータのもの以外は、まあできるよ、みたいな感じだと思ってやってみたの。そしたら一つのモードしかで遊べなかったの。それがあれだったの。だから、この COD というゲームのメイン的な部分が遊べなかったから、今回この辺で、次ちょっと Days Gone やりたいと思います。COD はまた次回。というわけで皆さん、お疲れ様でした。